はい、今回2023年2月下旬のホンダ社の最新納期3月号の工場の稼働率の方が判明したんで、全車種の最新納期とともに紹介していきます。まあ、コロナウイルス感染拡大、慢性的な半導体不足、不安定な海外情勢との公的な要因で部品入荷や物流に遅延が発生していて、27日にですね更新されて、今日28日で、で生産影響が発生している車種、ベゼルとステップワゴンでシビックではないんですね。で工場稼働率2月度数日の方が9割稼働で、埼玉の方も9割稼働だったのが、一時は10割稼働って通常稼働って記載してたんですけどね。3月号に関しては3月上旬は数日の方は通常稼働になって、埼玉寄りの方は9割稼働のままですね。まあその場合には全体的にですね納期の方は遅れているみたいで、車種によっては3ヶ月4ヶ月延期したっていう車種もあって、で2月27日昨日時点の最新納期、シビックは確か来週かですね、タイプ R だけじゃなくてガソリンターボも、ニータ EHEV もオーダーストップという情報が入ってきてますけど、 1.5 リッターガソリンターボが1年程度で、でハビット2モーター EHEV が1年程度、まあ EHEV 契約する店舗によって1年に3回すという情報もあって、タイプ R はもうオーダーストップで、まあ2、3年はかかるでしょうね。またオーダーかけたとしても。で、ステップワゴン。1.5 リッターガソリンターボ1年程度で、で、2リッター2モーター EHEV が1年程度。まあ、ステップワゴンもだんだん納期は延期してきて、ガソリン車でもですね、1年以上納期。で、フリード。ガソリン車が半年程度で、ハビットが5ヶ月程度、ガソリン車の方は若干納期がかかって、一部タイプカラーによって1ヶ月か2ヶ月で納車が可能で、フリードプラスの方もこっちは逆ですね、ガソリン車は5ヶ月で、ハビットが半年程度、 1.5 リッターですね、フリードのフリードプラスも。ガソリン車の若干納期早め、フィードプラスも1ヶ月か2ヶ月で納車できるタイプとカラーがあって、 ZRV ガソリン車が1年以上になってますね。 XZ EHEV も1年以上で、特に EHEV の方が納期延期して1年弱って言われてたのが1年半ぐらいになってきて、でベゼルガソリン車半年以上、ベゼルの G グレードですね、年内需要納車可能みたいで、で EHEV の Z とプレイが確かオーダーストップなんで、 X ぐらいしかオーダーかけないんですよね、ハイブリッドは。でホンダ E が1ヶ月、ホンダ車の中で一番納期早いですね。でフィットがガソリン車半年以上で、 EHEV も半年以上、フィットも若干ですね、納期が延期したみたいで、ただ一部タイプカラーによっては2、3ヶ月で納車が可能。で、N1 が5ヶ月。で、Nボックス が半年程度になって、N1 が半年以上。Nボックス と Nワゴンが、まあ、一部タイプカラーによっては1ヶ月か2ヶ月で納車が可能。Nボックス ももう、フルモデチェンジ時期ですからね。で N 番、半年程度で、一部タイプカラーによって2、3ヶ月で納車可能。今年フルモデチェンジ予定の車種、まあフリードとあと N ボックスぐらいですかね。N 番が確か大幅解除か前チェンクが挟む予定で、
はい、今回2023年2月下旬のホンダ車の最新納期と工場の稼働率について紹介しました。